ですね、これからですね、そのタイトルを書いて、日本人と外国人、日本と外国、どっちの方がいいかなと今迷ってるんですが、そうですね、日本人と外国人の方がいいかなと。なぜかと言ったらですね、今は、日本でですね、生活している外国人いっぱいいるし、だから、それについてもちょっとぐらい話しておくかなと思ったんですね。だから、すいません。これは私の駐車場ですが、ちょっと虫とかで、飛んでるんですが、そうですね。日本の語とかにやってるんですが、これからですね、6になったんですね。今、外国人と日本人、6。で、このビデオでですね、特にですね、これからの計画というか、そうですね、私、日本で10年以上生活したので、日本とトロントの生活とか、日常生活とかね、学校のこととか、病院のこととかですね、いろいろ話しようかなと。皆さんにもちょっと役に立ったら一番いいかなと思っています。で、私、自然のことが大好きですよ。そんなになんだろう、こういうふうにですね、しっかりして、こういうふうに肉体して、それがそんなに、好きじゃないからね。だから、リラックスしてやった方が一番いいかなと思っております。で、これから、ここまでですね、今までですね、私の探索力、このビデオ、私の YouTube チャンネルの名前は探索力ですが、探索力の意味はですね、健康のついてですね。だから、私のこの YouTube チャンネルはですね、探索力、その健康だけじゃないんですよ。60%ぐらいかなと思いますが、これからですね、言語も大好きだし、あとは料理作るも大好きですよ。だから、時間があればですね、料理の、ファストフードを作って、もちろん日本のお料理とか、ウイグルのお料理とかですね、簡単な方法で家で作って見せようかなと、お互いに勉強した方がいいかなと思っています。だから、私はですね、日本でですね、前回の話の続きだと思いますが、日本でですね、私最初はですね、日本に行った時2003年ですね、3月ね、日本に上陸したんですよ。だから、その時ですね、びっくりしたのは、第一の印象はですね、なんでこの国はこんなに綺麗な国かなと思ったんですね。だから、その時ですね、私ですね、友達に家で一週間滞在してから、独立したんですね。独立して自分の、部屋探して、あとはですね、お寿司、前回も言ったんですけれども、初めてですね、その回転寿司で、私の友達が、紹介してくれたんですが、回転寿司はですね、初めてですよ。初めてはですね、13かな、14皿ですね。食べちゃったんですね。お腹すごく空いちゃったんですね。でも、すごく美味しかったんですよ。だから、それからですね、お寿司が大好きになって、そうですね。その時はですね、京林の別科っていう学校に行ったんですね。京林大学の、言語を教えるところですね。うん。八王子の方でですね。私の家はですね、私の、アパートは、駅の近いところにあるんですが、そうですね。その別科はすごい遠いですよ。自転車で1時間30分ぐらい、40分ぐらいかかるんですよ。もちろんバスがあるんですが、バスは高いから、友達と一緒にですね、自転車でですね、往復はだいたい3時間ぐらいですよ。だから私2年経ってからですね、80以上のですね、体重が、80、その時82、3ぐらいかな。2年経ってからですね、62になったんですよ。18キロまで痩せちゃったんですよ。だから最初はですね、外国人としては留学生にはですね、頭は
悩みことはですね、一番悩みはですね、もちろん言語ですが、仕事、バイトですよ。だから、私はですね、ラックの形っていうか、私、中国の長春というところで日本語を1年間勉強して日本に来たんですね。だからその勉強してもですね、日本に来たらですね、社会の言語とかもちろん違うから、私テキストブックとか、学んだので、例えば、ありがとうございましたって言ったら、ありがとうって言うんですね。だから、その簡単な言葉とか、すごく理解ができなかったんですね。あと、半年ぐらいかな、経ってからちょっとぐらい、ちょっとずつですね、覚えてって、あとはですね、その私のクラスの、5つのクラスがあるんですね。すべてが、日本語勉強するんですね。私はその時はですね、本当に運がいいかわかんないけど、奨学金もらったんですよ。だから本当に嬉しくて、なぜかと言ったらですね、私の家賃もですね、4万5千円ですよ。4万5千円で、小さい部屋ですね。だからその奨学金はちょうど5万ですよ。だからちょっとぐらいですね、楽になったんですが、バイト探しは本当に大変でした。で、最初はですね、バイトはですね、私のクラスメットの人たちがですね、あなたの日本語はちょっとぐらい私たちと、よりはいいから、私たちと一緒に働けませんかって言ったんですね。もちろん韓国人、中国人、他の国の人も一緒に働いたところがあるんですね。携帯電話の工場です。携帯電話のいろいろですね。すごく楽な仕事ですね。だから、午後、学校終わってから、あそこに行って面接してから、そうですね。その時は時給は750円ぐらいかな。で、もらって、本当に嬉しかったんですよ。だから、それから私のバイトの生活が始まったんですよ。だから、そこに行ったらですね、本当に、日本語は自信がありましてですね、その工場でですね、小さい工場だから、ちょっとぐらいミーティングとかしたらですね、中国人とかに私が翻訳するんですよ。だから、その人たちにとっても私がですね、役に立って本当に嬉しいんですが、そうですね、そこからですね、あとはですね、仕事探しの一番いい、もう、いい方法っていうか、私もですね、見つかったんですね。だから、もちろん学校でもですね、先生方がですね、私たちにどういうふうに、バイトを探すかっていう方法も教えたんですよ。すごくいい教育かなと思ったんですね。今、思ったのは。だから、そこからですね、私のウイグルの友達の家に行ったら訪問に行ったらですね、その友達が、新聞発達してるんですね。で、もちろんその友達がですね、私の先輩というか、最初に日本に来たんですね。1年、2年前からかな。で、その友達が言ったのはですね、もちろん日本人もわからないと思うよ。あなたの家の近くにですね、駅の近くの新聞屋がありまして、みんなの駅の近くにありまして、その新聞屋さんに行ってですね、日曜日だけですよ。で、行って、新聞買って120円ですね。新聞買って、新聞の中にチラシがあります。そのチラシの中でいろいろ仕事あるよって言ったんですね。そうですかって言ったんですね。もちろん、友達がですね、新聞発達、してるのでわかるんですね。だから、やってみないとわかんないかなと思って、私このこと大好きだよ。やってみないとわかんないということは、やろうかなと思って、日曜日に来たらですね、私、家の近くで、駅の近くにその新聞屋行って、120円で買ったんですよ、新聞。買って、もちろんその時は新聞とか読むことも全然ないし、新聞捨てて、その中身チラシ見たらですね、本当に家に近くのところにいっぱい仕事があるんですね。だから、
あそこの会社とかねですね、いろいろ会社の電話番号で電話したんですね。あの、5箇所くらいの、ところに電話したらですね、4箇所からですね、面接に来てくださいと言われたんですよ。だからびっくりして、いいなと思って、そこからですね、仕事がどんどんバイトがですね、探すようになったんですよ。だから私もですね、周りの友達にもそういう方法をですね、教えたんですね。知らない人多いですよ、今も。だから、この話、私の話ですね、他の人の見たら、本当に役に立つかなと思います。今日はここまでです。今日はちょっと喋りすぎかなと思いますが、今トロント夜12時になったんですよ。これからもですね、私もさっき言った通り、私の、デイリーライフ、日常生活とか健康についてとか、いろいろ面で話しますので、ご登録よろしくお願いします。ありがとうございました。